謎の博物館。その博物館へは家から歩いて行ける。なのになかなかたどり着けない。それほど遠い距離にあるわけではない。最初散歩の途中で見つけたのだ。こんなありそうもないような場所にまさか博物館があるとは思わなかった。その時あいにく財布を持っていなかったので入場料を払えず入館できなかった。翌日しっかり財布を持って出かけたら、どういうわけか行く道がわからなくなってしまった。昨日と同じ道を歩いていたはずなのに、なぜか博物館が見つからないのだ。不思議である。結局歩き疲れて帰宅するしかなかった。この町へは数年前に引っ越してきたのだが、その時に買った地図を開いてみた。だが家の近所に博物館などなかった。新しい地図になら載っているのかもしれないが、それほど新しい建物には見えなかった。それとも、あえて古風に見せる設計なのだろうか。あれこれ考えてみたが、どうもよくわからない。もう忘れかけた頃、その博物館を偶然に見つけた。やはり意外な場所にあったのだ。残念ながら休館日なので入れなかった。その翌日、再び博物館は消えた。まさに消えたとしか言いようがなかった。同じ道を歩いたのにたどり着けない。全くもって、これはどうなっているのだ。駅前の交番に尋ねてみた。この町に博物館なんかありませんよ。その年配の警察官は断言した。では、あれは一体何だったのだろう。